信号待ちしばらくお待ちください。待て待て待て。もうちゃん以外がいい。もうちゃんさ、僕のさ、ゆるいかも。まあいいかいいよ。なんかもうちゃん揺れるもん。もうちゃん揺れたらさ、みんな揺れるよ。だからもうちゃん絶対揺れんでいい。もうちゃん一番ちっちゃいけど絶対揺れんで。これでいくわ。ハゲ抜いてハゲ。人差し指こうやって持って出てる。人差し指どうしたの？恥はこれ。お待たせいたしました。発車いたします。お足元ご注意ください。まもなく花店に到着いたします。出口は右側、4番乗り場に着きます。ドアから手を離してお待ちください。大阪東線普通9号10行きはホーム変わりまして2番乗り場へお越しください。
え